吉田さん、私ね、もうたまに思うことがあるんですよ。まあ今ね、結婚しといてあれですけども、いや精一杯恋愛したなぁと振り返るんですよ。私なりにですけども、私なりにいや精一杯恋愛したなぁと思いましたね。特に30代は思い残すことがないぐらいやったかなと思いますね。まあそれはね、単純に性体験ってことではないんですよ。本当に恋愛を楽しんで、いろんな女性とね、お付き合いしてね、で本気で、惚れ抜いて、そして、本気で別れたかなっていうね、そんな繰り返しだったですね。だからこそ今ね、晴れ晴れとした気持ちで結婚生活を送ってるんですよね。変な気持ちですけども。で今からじゃあ例えば恋愛をするかって言ったら、もうね、家庭があるとかないとかじゃなくて、そのね、もうエネルギーがないですね。恋愛するエネルギーがもう一人の人を愛し抜くことでもう精一杯なんですよ。あれこれ目移りするエネルギーがないですね。なんかその別のフェーズの家族愛とかに変わってきたかなと。もちろん奥さんは愛してる、愛してますしね、毎日ときめくわけなんですけども、なんかね、もう以前と違って、ちょっとそこで知り合った女性とか、街歩いてる女の子に、あ、可愛いなとか声かけたいなと思うことがないんですよね。だからこれはね、私なりにやり尽くしたからかなと思うんですよ。で今回何が言いたいかっていうと、例えば私もう50になりますけど、もうちょっとしたらね、じゃあ50歳になって自分のできる恋愛ですらもう限られてるんですよ。で私はもうそのエネルギーはそんなにないですけども、でも仮に50で独身でね、お付き合いしたいなとかね、たまには恋人欲しいなと思った時に、じゃあまあ客観的に見て50歳の自分が、じゃあどのレンジの女性だったら相手にしてくれるかっていうと、まあ限られてるわけですよ、はっきり言ってね。どんだけ自分が若い女の子と思っても、それ無理ですよね、向こうだって選ぶわけですから。ということで、いつまでもできるわけじゃないってことなんですよ。私がだからね、30代の頃に18歳ぐらいからね、21、2歳ぐらいの女性とお付き合いできたのは、いや言うてもね、年齢差がまあギリギリだったんじゃないかなと思いますし、まあ、やっぱ30代っていうのはね、まだね、20代の延長ぐらいでなんとかなるんじゃないかと思うんですよ。40とか50になったらさすがにね、30代と同等には見られない。もう圧倒的にね、おいちゃんですよ、もう。お父さんみたいな感じですからね。ちょっと難しいですよね。で、それでいて、まあ立派なね、経歴なり、お金なり、後ろ盾なりやればいいんですけども、そんなないわけですから、ちょっとこれは客観的にね、考えて、50になると、私はね、私は多分、自分なりの恋愛はできずにくすぶったまんま、まあ申し訳ないですけども、年の近いね、女性の中から選ぶか、もしくはもう一人でいることを選んでたかなと思うんですよ。でこれだから前回の吉谷さんの動画にもうアンサーするような感じなんですけども、いつまでもできないってことですよね。もう自分の気持ちもこう萎えていくっていうかね、諦めが近くなっていくとか。で確かに今私はカンフーとかね、やって体鍛えてますけども、それでもね、ジョギングをする勇気はないですね、もうね。で、そんな私でも去年、肩を痛めてね、脱臼して、あれがね、思いのほか長引いてね、半年間は、肩で、バーベル持てなかったんですよ。で、今はもう大丈夫なんですけども、半年間トレーニングができないっていうことを考えたときに、もしかして一生もうね、筋トレできないのかもなと思ったら、あれですよ、こっからが本番なんですけども、私のね、求めるシルベスター・スタローンの50代、60代のムキムキマッチョな体、ああいう50代60代を目指したかったんだけども、それはもう無理なのかと思って愕然としました。健康な体のありがたさ、鍛えれる時に鍛えておかないと、自分は何ね、明日に伸ばしてたんだと思ったわけですよ。だから今ね、本当に逆の意味でモチベーションが上がってきて、やるぞって感じですよね。で食欲も出てきたんですよ。うまいもん食うぞみたいなね、今しかねえぞ。そのうち胃が縮んで味覚も分かんなくなってきてね、それこそなんか妙な感染症かかって寝たきりになってしまうかもしれない、それまでにやっとくんだみたいなね、もう後悔ないぐらいやるんだ、やりきるんだみたいな気持ちでもういっぱいですよ今。そう思ってる時に吉田さんの動画が来たんで、あ、そうだよなと思いましたよね。これはね、もう私はね、ほんと自負してますけども、明日は無理かもしれないって思いながらやってるわけなんですよ、何に対しても。今日もね、YouTube 動画いっぱい撮ったりとかしましたけども、明日はもうここまでできないかもしれないなと思うわけなんですよ。
で明日になったらいやいやまだできるんじゃんみたいな感じなんですけども、でも確実にねいつかできなくなる明日が来るんですよね。これは怖いですね。だからね今のうちにやっとかないといけないし、それから周りの人もいつまでも生きててくんないんですよ。だから生きてるうちに仲直りしとかないといけないし、感謝もつぶやいとかないといけないしね。まさにねそうですよね。頭を鍛えるのも今だけですよ。今できなかったらできない自分が、明日にね持ち越されちゃうんですよね。でああ若い時にやっときゃよかったって未だに言ってるでしょね我々は。で若い時にやっときゃよかったって別に今日だって5年後から見たら若いだろうみたいな、5年後の自分のためにやっとけよ、その時から比べて5年前の自分よみたいな感じでね無理やり火をつけてますね。まあということでね本当に時間ありませんから、そして後悔は途方もない、エネルギーで打ちのめしてきますね。いやーでもね本当に私はねその10代の頃にはあんまり恋愛ができなかったんですよ。20代の頃もいまいちだったんですよね。30代は目いっぱい恋愛やりましたね。自由になるお金もそこそこあったしね、借金抱えながら、そして割とこう世界も開けてきたん であと車があるっていうのも大きかったですね。だそういうのでね30代は本当自分の恋愛ピークだったですね。モテるモテないあの何のけでですよ思いっきりやりました。思いっきり振られたし思いっきり惚れたしね、もう言うことないなと思います。それはね本当私は後悔ないですね。だから今奥さんがいてくれて毎日一人の人を愛している自分にもものすごく満足かなと思いますよね。まあということで、まあ、おのろけのテーマではないんですけども、そのぐらいもう振り切って私ビジネスもやっていて、もうアフィリエイトあやっといてよかったなと思いますね。あそこまでやっといてよかったなみたいな感じですよね。 YouTube もやっといてよかったなみたいな、振り切ってるなみたいな、ね、思いますよね。もう全国47都道府県も行っといてよかったなみたいなね、速稼塾の塾生さんに全部会いに行ったぞやっといてよかったみたいな感じですよね。吉谷さんも同じ気持ちじゃないでしょうか。もう本当にね、考えること一緒ですねその辺はね。いってらっしゃい。